こんにちは、デリシキッチンです。もち明太スティックを作っていきます。まず切りもち4個を縦に4等分に切っていきましょう。そうしたら春巻きの皮4枚を半分に切っていきます。切った春巻きの皮1枚の上に軸を取り除いた大葉2枚を並べていきましょう。その上に明太子を塗っていきます。そこに先ほど切った餅を2本加えて水溶き小麦粉を皮の周りに塗っていきましょう。それをしっかりと巻いていきます。中身が出ないように端もしっかりと留めていってください。フライパンにサラダ油適量を入れ、先ほどのスティックを入れていきます。きつね色になるまで揚げたら完成です。いかがだったでしょうか。ありがとうございました。